この動画はディジキーの提供でお送りします。こんにちは。今日はエクストリーム電子工作第2弾です。前回の第1弾では100台同時充電できる USB 充電器を作りました。今回は何を作るかというと、超強力なパワー LED を使って消費電力キロワット級の超明るい LED ライトを自作します。今回作る LED ライトはコンセントの 100V 電圧があれば基本的に動作は可能ですが、100V 出力可能なポータブル電源を担げば持ち運び可能なものとなっています。こういった市販の LED 懐中電灯などと比べてどれくらい明るいかも検証できればと思います。実際の制作に取り掛かる前に今日のスポンサーのディジキーの紹介です。どうぞ。今回紹介するのはハンズオンセミナーの実験キットとパソコンで学ぶアナログデバイセスアナログ電子回路教室。講師と一緒に USB マルチ測定器とキットを動かしながらオペアンプをマスターの紹介です。こちらはディジキーとアナログデバイセスの特別講座でして、アナログ電子回路の理解を段階的に深める3ステップ構成の講座となっています。まずステップ1が数式と解説を読みながら理解する技術連載。ステップ2がディジキー日本語チャンネルでの全8回のオペアンプを基本としたアナログ電子回路特集。そしてステップ3がこれまでのステップ1、2をまとめる集大成としてのオンラインハンズオンセミナーです。ステップ1、2、3は見るだけでしたら無料なので、アナログ電子回路やオペアンプについての理解を深めたいという方はぜひ参加してみてください。開催日時や詳細については概要欄にあるリンクから確認お願いします。今回使う LED がこちらです。結構明るめの LED を選んでみました。スペック的には 34V 1A です。よく見てみるとこの黄色い中に LED の素子がいくつも入っています。一つの LED だけでできているわけではないんですね。ではこれ1個でどれくらい明るいかを見ていきます。おお、眩しい眩しい。今回こういった装置を作る上で一番重要なのが LED の熱をどうやって逃がすかです。通常のよくある LED と違ってパワー LED は明るい分、その分ここで発生する電力損失も多くなります。当然そういった状態では連続して定格電流を流せないので、こういったヒートシンクを使ってしっかりと冷却していく必要があるんですね。ヒートシンクで LED の熱を逃がすところを用意してあげると、電流をですね流してもしっかりと光らせることができます。かなり明るいです。そしてですね、この光が熱いんですね。太陽光みたいな感じです。今回どうしたかっていうと、こんな感じでアルミの上にパワー LED を乗っけていきます。このアルミと反対側の面にこんな感じでですね、ヒートシンクを並べて、そしてこのアルミとですね、ヒートシンクをくっつけるということをやります。そして裏側につけたヒートシンクをファンを使って強制風冷します。本当だったら LED を直接ヒートシンクにくっつけると熱抵抗が一番少なくなって良いのですが、今回はあまりいい設計が思いつかなかったのと、使えるヒートシンクの種類を考えた時にこのように1枚アルミの板をかませてヒートシンクにくっつけるという風な方法を取りました。この後動画でも出てくるんですけども、やっぱりもう少しヒートシンクの選定を頑張って直接 LED を貼り付けられるようにするともっといい設計にできたのではないかと思います。というのも LED の発熱がかなり強烈なので冷却が結構難しくなるからです。では早速工作に取り組んでいきます。まず最初は LED モジュールを作っていきます。これは冷却のためのヒートシンクで最初に穴を開けていきます。アルミは柔らかいのでハンドドリルでも穴は開けられるんですけども、垂直に開けるのが難しいのでボール板を使います。さすがにアルミなんで柔らかいですね。ポンポン穴が開いていきます。ネジで留めるためのタップも立てました。折らないように注意します。次はアルミ板とヒートシンクを組み合わせていきます。熱伝導を良くするために熱伝導グリスは必須です。このように薄く塗り広げていってネジ止めします。今回アルミ板の方のネジ穴の位置は設計時点でしっかりと決めていましたので、このようにバッチシとヒートシンクと組み合わせできます。ヒートシンクの取り付けが完了しました。ですので次はこちらの面にパワー LED を装着していきます。今回のパワー LED はアルミ基板に実装されているだけなので、そこから配線を取り出していく必要があります。なのでまずはケーブル作りですね。
こんな感じで電線をまとめてツイストケーブルを作りました。今回電流は 1.4A しか流さないので、電線の太さ的にツイストにしても大丈夫でしょう。あとはなんだかんだ言ってツイストケーブルの方が組み立て時の取り扱いとかもやりやすいですからね。こんな感じでケーブルを向いたらパワー LED 基板と接続するための前準備として予備ハンダをします。予備ハンダ数の何十本もあるので、ハンダ付けをするのはものすごく大変でした。もしかしたら小型のハンダ槽とかを買ってそこにつけるようにして予備ハンダした方が良かったかもしれません。パワー LED にも同じように予備ハンダしていきます。パワー LED の基板はアルミ基板なので、ハンダゴテの熱量、そして電力がかなり重要になってきます。ハンダゴテがしょぼいとなかなかハンダが溶けないので、作業性は悪くなってしまいます。このハンダ付けもなかなか大変でしたね。鉛フリーハンダ使ってるので、融点高いんでなかなか溶けないんですよ。LED モジュールの中央の列だけちょっと仕様が違っているので、アルミ板に先にケーブルを通してからパワー LED にハンダ付けします。ハンダ付けが終わったらパワー LED とアルミ板の間に熱伝導グリスを塗って固定します。熱伝導グリスについてもうちょっと熱抵抗の低いものを使えばよかったかなと思いました。というわけでこのようにパワー LED のモジュールが完成しました。これ一つで約10万ルーメン分の高速が出ています。そして今回はモジュールを2つ使いますので、同じものをもう1個作りました。次はこちらです。こんな感じでアルミフレームを組み立てたものを用意しました。この中に先ほど組み立てた LED モジュールであったり電源なんかを収めていきます。まずはこちら直流電源を組み付けていきます。出力電圧は 48V で出力電力は1個 1kW です。今電源を入れた上のスペースに回路を接続するためのターミナルを入れたいので、こちらのパンチングメタルとレールを入れていきます。LED モジュールをつけていきます。こちら LED の線なんですけど、これをターミナルに接続します。こんな感じです。組み立てやすさとかいろいろ考えたときにこのターミナルブロックを使うのが最適解ですね。次は LED ドライバーを組み込んでいきます。このままだとターミナルに刺せないので、こちらもフェルール端子をつけていきます。今作った LED ドライバーをここに置いていきたいんですけど、このままですね、たくさんの LED ドライバーを置いていくと、ごちゃごちゃになってしまいますよね。ですので、こういった LED ドライバーをしまうケースのようなものを作って、ここに並べていくことにしました。結束バンドですね。
またこちらのターミナルをつけていきます。ここら辺のフェルール端子の接続とかはもう繰り返し作業ですね。次はこの下にある電源ユニットと LED ドライバーをターミナルを介して接続します。とりあえず1モジュール分だけできましたので試運転してみます。スイッチ入れます。相当眩しいですね。とりあえずしっかりと動いてはいそうです。こんな感じでめちゃくちゃ明るいです。あとね、暑いっすね。これ光が熱い。すごいなこれ。試運転しながら温度も測ってみました。こちらの小さい冷却ファンで最初はヒートシンクを冷やしていたんですけども、思ったより温度が下がってくれません。ずっと使ってると多分100度を超えてしまいます。とてもじゃないですけど、長時間連続運転は難しいです。これは冷却設計がそこまで洗練されていないっていうのもありますし、ヒートシンクをケチってしまったというのも効いてきています。なので、こちらの冷却ファンですと冷却が追いつかないという状態になってしまいました。なので、そのミスをごまかすためにヒートシンクにあたる風量を増やすことにします。具体的にどうするかというと、こちらの業務用の超大容量ファンを使います。データセンターとかのサーバーを冷やすのに使われるレベルのものです。もともと使っていたファンがこちらです。そよ風レベルですね。こんな感じです。次、こちらが大容量ファンです。爆風ですね。めっちゃ風強いです。熱問題が解決したので残りのモジュールについても組み立てました。ここまで来たらパネル類を装着していきます。大容量ファンと入れ替えになった小型ファンは LED の発光面を直接冷却するのに使うことにしました。側面のパネルも装着します。このようなフレネルレンズも使って拡散しがちな LED の光を集光できるようにもしました。なんですけども実際は使いませんでした。とりあえず完成したものがこちらです。思ったよりも大きいですね。放熱設計とか構造とか工夫してもう少し小さくすることはできそうです。あとはパワー LED 自体の発光効率が高くなることを今後期待しています。ではフルパワーで動かしてみます。眩しいですね。明るいです。消費電力はだいたい 1500W くらいです。車載の 1500W コンセントから電気を取ろうとすると過電流保護が動作してうまく起動できない現象が発生しました。なのでモジュール2だけをオンオフできるようにしています。最終的にこんな構成で作りました。ここに直流電源があって、その後に LED のドライバー、そして LED です。このパワー LED に流す標準的な電流は 0.99A なんですけども、実はさらに電流を流して明るく光らせることもできます。なので今回は 1.4A 流してさらに明るく光らせます。こちらの LED から出てくる光の量を光速というのですが、今回使ったこちらの LED ですと1個あたり約8400ルーメンです。家庭用のシーリングライトがだいたい1個4000ルーメンですので、これ一つでシーリングライトの2倍あります。
ちなみにこの LED に流せる最大電流は 2.6A なので、やろうと思えばもっと明るく光らせることもできます。ただその分 LED からの発熱も増えるので、しっかりと冷却はしなければいけません。こちらの LED を12個使って、それを1つのモジュールにしています。これと同じモジュールをですね、もう1個作るわけです。そうしますと高速はどれぐらいになるかというと、8400ルーメン ×LED12 個、それが2モジュール分ありますので、20万ルーメンになるわけです。かなり明るいと思います。ちなみにここの中で使っている電子部品は全てディジキーで調達しています。スポンサーです。実際に屋外で使ってみることにします。住宅街とか道路沿いで使うと迷惑なレベルで明るいので、人が来ない山の中で検証しました。一人で撮影しに来たのですが、普通に怖かったです。なんというか、草むらから何かに見られているような気がしました。スマホで撮ってるんですけど、何も見えないですね。で、ちょっと今外にやってきまして、この懐中電灯で見ています。こんな感じですね。わかりますか？就航するとこんな感じでよく見えるんですけど、就航しないとですね、まあ、こんなもんかなっていう感じですね。でもこれでも十分明るいと思います。じゃあ次にこちらのエクストリーム電子工作で作ったキロワット級の LED 照明をやってみたいと思います。じゃあ行きます。明るい。音はうるさいですね。虫がめっちゃ寄ってくるんで、これ。というわけで今日はパワー LED を使って超明るいキロワット級 LED ライトを自作してきました。今回の工作はなかなかよくできていると思います。放熱設計をもう少し頑張ればサイズ感も小さくできそうです。今回使ったパワー LED 一つでも十分明るいです。LED ライトに興味のある方はぜひ自作してみてください。今日使った部品は概要欄に全てまとめています。もしこの動画が役に立ちましたらコメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。動画の最後になりますが、一見チャンネルを企業の PR に活用するのはいかがでしょうか。一見では製品の宣伝、工場見学、アウトリーチ活動、人材採用への活用など幅広く対応いたします。これ以外にもお気軽にお問い合わせください。動画を作成すればその後は再生され続けて動画が代わりに営業してくれます。やるなら早くをお勧めします。実績や詳細は概要欄にあるメールアドレス、ホームページからご連絡ください。それではご連絡お待ちしております。一見が作ったブレッドボード基板や配線済み LED 製品などの電子工作グッズを販売中です。詳しくは概要欄から。